はい、浅木です。今日はですね、タイトロープの、PB 撮影をしてるんですけども、衣装のポイントですね、まず首輪があるんですけど、首輪はここにこう鎖をこうつけるようになってるんですね。あとは手袋ですかね、ちょっと変わった形の手袋になってて、この辺だけ出てるというか、って感じですかね。あとは、まあ、足がまあ、出てる。ちょっと。はい、あと、まあ、下足するのはあってるんですけど、まあ、ライブの時暑くなったら脱ごうかな、みたいな。あと、下巻きスカートだったりとかするんですけど、まあ、ロープでこう、縛られたりするときはコート邪魔なので、まあ、脱いでるとかして撮影しようと思ってます。はい、今回のね、私ヒロキの衣装はですね、ちょっと久しぶりにお肌を出し系で、アンヨがチラチャッと、チラチャッと出てるんですね。はい、でこう袖もね、渋袖ですごく叩きやすい、なおかつ軽量化のね、はい、夏らしい感じ、まあ夏といってもね、もうほぼ終わりですけども、夏に帽子衣装ですね。はい、コスプレの方もだいぶ涼しいと思うんでね、はい、中はスケスケなので気をつけてください、女性の方は特に。はい、男性陣はもう惜しみなく出してもらって結構です。僕もみんなあって、あ、みんなっちゃダメか。はい、その感じですね。はい、男らしい衣装です。衣装のポイントはですね、まあ、全体的にちょっと細身のちょっとジャケットというかスーツっぽい感じというか、制服っぽい感じが漂ってる感じなんですけれども、そうですね、このジャケットのここの丸くなってるカットだったりとか、あと、まあ、このフロントの部分ですかね、ちょっと鎖がジャラッとなってるのが、結構自分的にもやっぱりすごい気に入ってる部分でもあります。はい、このベストって前からですか？いや、これ新しいやつですね。割と最近できたオリジナルモデルで、まあボディの形は自分で描いてデザインしたので、まあ他にないというか、あとヘッドの形ですね。ヘッドの形がこれも自分でデザインしたんですけど、こういうちょっと不思議な形になってるんですけど。はい、じゃあ本番いきます。はい、3、2、はい、ギターのヒデゾウです。ファッションポイントなんですけども、今回は、いつもつけてるコルセットなしでですね、ちょっと細いんですけど、ただ巻いてるだけです。で、しかもパンツなんですけど、まあ、いつもワイドなパンツが多いんですけど、今回はカーゴパンツで、しかもブーツイン、しかもここにポケットがあるんです。だからピックとかも入れられるし、まあ、なんかお腹空いたら時のためにお菓子とか入れといても大丈夫かななんて思ってます。あとね、ストールがあるんですけど、多分これはライブ中はちょっと邪魔になっちゃうんで外すと思うんですが、まあ撮影とかは残してます。あとポイントとしては、なんかちょっとこの辺は今までにない感じかなと、なんていうんですかこれ、ちょっとチャイナップ。でもやっぱりすごく気に入ってます。動きやすいと思うんで、まあ多分暑いですけどライブではすごい動きやすいと思うんで、すごいいい衣装ができました。ありがとうございます。はい、ギターのルイダです。そうですね、今回は、まあ、黒で、みんなと統一してるんですけれども、そうですね、コンセプトとしては、男らしくいきたいなと思いまして、前回は露出を目立ったんですが、今回はこうスラッとしたのを目指して考えてみました。そうですね、やはりポイントとしましては動きやすく、ライブでもこう思いっきり動けるような、
作りにしております。あとそうですね、ポイントとしてはこう切れてたりだとか、ミニスカートなんですけど、巻きスカート仕様にしてたりだとか、そうですね、やはりスマートっていう感じですかね。はい、はい、よーい、アクション。何してんの？何してんの？あ、マメ？レドはどうマメ？入るとこがないですよね。大丈夫ですよね。佐木君が檻の中に囚われてしまったので、今から救出に向かいます。されることでしょう。金網のシーンになるんですよ。やっと出番ですね。そうですね。今日来るときに
近くまで電車で来たんですけど、乗ってる電車が途中で火災か何かで止まってしまいまして、15分ぐらい電車の中に閉じ込められました。なので結構ちょっと遅めの入りだったんですが、大丈夫でしたね。早起きして、準備したので、今セットもすごい金網がセットされて、なんかいろいろ色合いもこう変化させてくれてるんですけど、すごいかっこいい仕上がりになりそうな予感がしているので、気合い入れて演奏シーンを臨みたいなと思ってます。犬が可愛かったです。久々のこう激しいロック中なので、男らしいところ見せようかなと私ひろき思っております。期待しててください。俺ここ支えてるからって言ってきそうなんですよ。スタジオで俺ここカッコつけるから、俺ここジャラなんでカッコつけるから、そこのところ聞いといて。最悪だ。最悪だこれ。カッコつけてカメラに向かって。あ、レンズに映る僕の瞳の中に なんか松が出る。はい。テイク3。はい、そうですね。やっぱりさっきすごい演技を見てしまったんで、俺もやっぱ頑張らないとなと思って、しっかりいいショット残すんでよろしくお願いします。結構この建物の構造上音が回って、ちょっと大変だ大変だってヒデちゃんがなってました。まあ僕もなんですけども、まあ、ちょっと今サウンドチェックで、みんなが分かるように話そうってます。全然だな。わかんない。あ、寄ると分かる。
ボルト分かるのに自分が入ったらどうなる？俺も入れてね。あ、むずい。うわ、すげえ。はい、カット。はい、カット。OK です。お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。ただいま、個人の撮影も終わりまして、ですね、今回全部撮り終えたんですけれども、今回、本当に最初から最後まで、めちゃくちゃクオリティの高い映像が撮れたので、自分でも完成がすごく楽しみです。期待していてください。お疲れ様でした。お疲れ様です。ありがとうございました。ですね、クロモ撮影も、前回のノクターナルぶりなんでちょっと久しぶりだったんですけれども、すごい、かっこいい仕上がりに、結構ハードコアというかハードな感じで、いい映像が撮れてると思うので、みんな楽しみにしててほしいなと思います。ありがとうございます。お疲れ様です。あ、いいですね。あ、いいですね。なかった。完成。はい、完成です。お疲れ様でした。ありがとうございました。はい。やっぱり今日また素晴らしいものが撮れたと思うんで、本当に仕上がりが楽しみです。そうですね。タイトルをいっぱい聞いて、いっぱいこの PV を見てください。ありがとうございました。お疲れ様でした。最後は、イメージシーンということで、結構なかなか僕たちフロント陣は、浅井君とは、まあ、なんでしょう、僕たちはまあ演奏をしてますけども、こういうイメージシーンをやるのは久しぶりですね。なかなか自分を出すのに苦労しましたけども、あのどう挿入されるかどうか、そうですね、ちょっと本ちゃんを見てみて、多分かっこいい感じになってると思うのでですね、そちらの方も期待しててください。今日はどうもお疲れ様でした。縛りしてます。苦しいよ、苦しいよ、苦しいよ、どうぞです。はい、お疲れ様でした。今日ですね、今撮影終わったんですけど、すごいなんか段取りも良くてですね、撮りたいシーンが全部撮れました。で、ね、早くライブで披露したいんですけども、まず PV をですね、じっくり見てください。ライブで盛り上がりましょう。じゃあ